はい、皆さんこんにちは。東学寺育ち農園です。今回ですね、ちょっとご案内したいのがですね、まあこう雪の降るとき、例えば車の中でどういったのが必要なのか、降雪地帯の雪のまあ装備ですね、そういったのをちょっとご案内したいんですけど、まずですね、わざわざ雪じゃなくてもですね、結構凍ってしまうぐらい氷点下行って結構寒くなるっていう場所だと、よく使われますね、ウィンドウォッシャー、窓ガラスとかですね、フロントガラスか、きれいにする液ですけど、これがマイナス30度、こちら太陽のものですね。これはまあ少しでも入っていればっていうところで、なんかたまに水で薄めてたり普段からやってるとかいう方とかですね、いらっしゃいましたら完全に凍ってしまいますので、これをですね使った方がいいとは思います。インドシャ液は下手に使ってしまうと本当に、寒波の中だと凍ってはしまうので、凍ってしまうというか、雪を落とさないままやると、このウィンドウシャーの噴出口からに雪がある場合、ただ無意味になってしまうので、そこは雪を落として走行ですね、そういったのが必要だと思います。あとそうですね、車の雪とか落としてですね走行されるのが一番で、よく曲がり角ですね、曲がる時とかに、遠心力でですね、車に乗ってた雪がどさっと、対向車の方に飛んでいったりとか、自分のフロントの方ガラスとかに落ちてきたりとか、ブレーキ踏むとですね、それで結構視界が見えなくなって、危険なことがあるので、雪を落として走行が必要だと思います。で、あと本当の豪雪地帯ですね、結構雪が降るところだと、ホワイトアウトといって一時的な吹雪ですね、全く前が見えなくなるとか、そういった時はもう完全に止まって、過ぎ去るのを待つというか、収まるのを待つ方がいいと思いますね。完全に見えない時は本当にどうしようもないので、下手に、走ってどっかに突っ込んでしまって動けなくなるよりは絶対そっちの方がいいと思います。あとそのウィンドウシャー液に絡んでというか、フロントガラスのですね、このワイパーなんですけど、これが一般的な、軽自動車のワイパーですね。こちらなんですけど、ワイパーにも寒冷地用ですね、そういったワイパーありまして、これは撥水機能がゴムのところについていて、30分ぐらいこう動かしていると撥水の膜ができて、凍りづらくなったりとか、雪を落としやすい。で、この、ワイパー自体もかなり、やっぱりこの普通のワイパーと比べるとかなり強度が増してますので、こっちのやつはやっぱりすぐ凍ってしまったりとかですね、ゴムの方も無駄になってしまうんですけど、やっぱりこの、雪用ですね、ワイパーですね、雪用のやつはやっぱり強いです。普通の市街地とか、ある程度そんなに降らないところだったら全然いらないと思うんですけど、スキー場とかですね、私も、スキー場の方でアルバイトしていたことありましたけど、そういった時はもう完全に雪の質というか全然違うので、こういったのじゃないとちょっともう走行が危険なことがあります。で、あとそうですね、立ち往生とかですね、もしちょっとそういうレベルの雪、もう動けなくてどんどん積もっていって止まってるままだと危険なので、持ち運びできるサイズのこのシャベルっていうのがあるんですけど、飛びます。飛びましたね。こう曲がってきまして、簡易的なこうシャベルになるんですけども、でこれをじゃあどこで
使った方がいいのかっていうと、そういう立ち往生した時ですね、マフラーですね、そこが、まあ、雪で埋まってしまうと排気ができずにこの車内の方に、ガスが行ってしまって、まあ、最悪の場合、死に至るというか亡くなってしまうような事態になるので、まあ、これでシャベルがあれば一番簡単ですし、まあ、大きいのよりは小さい方が、まあ、簡単ですね、操作というか小回りも効くので小さい方がおすすめなんですけど、まあ、そういうのもない時だったら本当に手でマフラーのとこだけ書くとか、そういったのも必要になってくる時があるかもしれないですね。であとはスタックというか、まあ、雪で滑ってしまって路面ですね、スタッドレスタイヤしてても完全にも上滑りしてしまって進めなくなるとかいうこともしあった場合は、まあ、あの土のうの中に砂を入れておいて、そこにタイヤの滑ってるところに砂を撒いて、まあ、なんとか走るみたいなこともできます。であと立ち往生もしなったら、まあ、毛布とかですね、食料とか水とかも必要になるので、まあ、そういった降雪地帯行く場合は、降雪というかもう豪雪地帯ですかね、行く場合は準備が必要だと思います。で、まあ、最後に簡単ですけど、こういうまあ、ブースターケーブルっていう、まあ、バッテリー上がってしまった際のケーブルですね、まあ、これは本当に自分のためというよりは人のためになるんですけど、まあ、人の車がこうバッテリー上がってしまった際にはですね、このケーブルで助けるというのが絶対に必要になってきて、まあ、1人の方すればそれほどいいことはないと思うので、こういったブースターもあるとおすすめです。どっちにしろですね、もう雪の時はなるべく動かない方がいいんですけど、どうしても行かれる際にはですね、こういった装備を、用意してみてはいかがでしょうか。それでは東北農園ご紹介終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。